も、舞台が終えて本日は1日目だったかな、舞台8日目が終了しました。残り少なくなったね。そうだね、あと2日。あと2日経てば私は自由の身なので最後まで頑張りたいと思います。もうあとだって舞台終わったらね、イベントやって卒業公演そうね、残り2日間頑張ります。ねえ、着々と卒業が近づいてまいりました。今日ね、ひーちゃんのね卒業公演でした。卒業公演だな、卒業コンサートだ。そうねえ、私は卒業公演の方もねちょっと出れないんだけど、でもね今日セリフ喋ってる間何回もひーちゃんが浮かんできてさ、やばいやばい、集中しなきゃ集中しなきゃってなって、危ない危ない、しっかり考えてひーちゃんのこと応援しておりました。残りわずか、寂しさはありますかねえ。今のところは どうなんだろうね。多分きっと卒業公演の日になってようやく寂しさを感じるんじゃないかな。実感湧いてない感じ。実感なんてもうありありだよ1ヶ月後にはもう AKB じゃなくなってるんだから、もう実感は全然湧いてる。やった、あと5分でお風呂入れるってよ。今日久しぶりに湯船に浸かる、嬉しい。実感あるんかいって。そう実感は湧いてます。お風呂ももうすぐ沸きます。実感湧いたのはでもあの時ぐらいかも。最後の握手会かな。でやっぱ卒業セレモニーやった、その卒業セレモニーで実感が湧いたので、私もそこからはもう、もうすぐ卒業だなって、ちゃんと実感は湧いてます。うん、ね、まだまだ私は実感湧かないよ。本当？本当？今日だけ湧いて、こんなにもう落ち着いてるぐらいの段階に来てるの、まあそうね、言えばもう今 AKB のお仕事がもう卒業までないので、
今体験版みたいなAKB 辞めた後の体験版みたいな感じで今過ごしてる私なんか今そうね、そうね、確かに他のメンバーレッスンしてるし、そうだよね、そうなんだよね、今みんなはね、その劇場公演のレッスンとか、それこそ今日ひーちゃんのね卒業コンサートがあったから、それのレッスンとか、やっぱりこう連絡網があるんですよ AKB48 は、あのグループに分かれて、そのやっぱ連絡網に来る連絡が私にはもう一切関係のないことばかりがやっぱり続いてくるから、あもう AKB そっかみたいなっていうのも含め、やっぱ毎日連絡が来るところに大西も入ってるから、あそっかみたいな、そうなんだよねっていうのだし、今ずっと舞台やっててっていう感じだから、本当に体験版をもうやっちゃってるみたいな感じだね。うん、そうね。でも今体験版をしてるからこそなのかもしれないんだけど、素直にねアイドルの動画とかが流れてきたら素直に楽しめるようになったって今日思った。うん、なんかそれも今日あって、今まではその AKB になる前はももクロさんとかすごい好きで AKB も好きでっていう感じだったんだけど、 AKB48 に入ってからは自分以外のアイドルさんを見ることがほとんどなくて、大西はそれ見るぐらいなら AKB のなんか曲を覚えたりとか、なんか AKB にってなってたからね、言えばアイドルでいる間はみんなねアイドルはライバルじゃないけどって思ってたから、でも今日こう TikTok でアイドルさんの動画が流れてきて普通に嬉しくなっちゃったもん、なんか可愛いってみんなってなるぐらいにはやっぱもう割と心が今は落ち着いているかもしれない。うん。そうね。だから今こう映ってる自分が今アイドルに見えないんだよね、あんまり感覚が。そうなんだよな。ね、みんなはまだねアイドルとして見てくれてると思うんだけど、大西は今自分自身がアイドルって思えないじゃないけど、なんか今までみたいな感じの感覚とはちょっとずつ変わってきてたりするんだよね。うん、そう、まあ歌ったり踊ったりしてないからね。あ、お風呂が沸いた、やった。だね、今日は久しぶりに湯船に浸かれる、嬉しい。そうだね、もう卒業公演以外では歌わないんだって。そうなんだよね、 AKB としては歌わない、そう卒業公演まで。写真撮影とかももうないので、もうない、全部終わったの大西。そうだから本当にあと残すは卒業公演と卒業公演のレッスンぐらいだけ、マジでもうそれ以外は AKB の仕事私ないです。あね、思った、ゆりちゃん髪色ピンクになってたよってね、今ユウオンさんはピンク
大沢もピンクじゃなかったっけ。そうだよね、ピンク流行ってるんだと思って今、あ、今紫なの。桜、桜なんだ。ね、もしもツイッター見てて、あ、染めてると思って。ピンクしたいって。もしはピンクはしないな。もし自信あるピンク似合わない。服だってピンク着ないんだから。うん、でも卒業したらすぐ髪染めるんだ、もう決めてる。うん、そうなの。そう、卒業したらね。染めちゃうの？卒業したら染める。言うて染めてたからね、鬼しも髪明るく、ずっとずっとずっと割と長い期間染めてたよね。1ヶ月半の、あ、そうそうそう、あの1ヶ月半だけ、休みの期間だけ染めようかなって。髪染めたら推しやめるって、あっマジ？髪染めたら推しやめる？マジ？そっか、大西の金髪時代知らないのかな、もしかして。いや、なんかそれをさ、まだ染めてないバージーヘアのメンバーに言うならわかるのよ、大西もその気持ちは。大西染めてたんだよね、ずっと。そっか、知らないのか。今多分、じゃあ大西、ネットで大西桃が金髪って調べられた瞬間にもう推しやめられちゃうんだね、私。ごめんね。そっかそっか。そう、髪色黒じゃない時もあったんだよ。1週間で3回ぐらい髪色変わってた時あったよねって。そうだよね、なんか変な水色みたいなさ髪色になっちゃってさ、なんかいろいろ染めてたよね。おもろい。そう、1週間に3回髪色が変わってた人間です。なんかバグった時あったよね、髪色。そうね、休みの期間だけって見られへんやん。だって髪染めて押しやめるって人がいるんだよ。まあでも単純に復帰の時はね、黒髪でいたいと思うので、私休みの期間だけ。まあファンクラブとかは大西また復帰してからってなると思うんだけど、休養中は多分マネージャーさんがあげてくれると思うんだけど、いろいろ。そうね、でもファンクラブとかには休みの期間こんな髪色でしたみたいな感じのあげるかもしれない。知らんけど、あげなかったらごめん。てか多分ね、自撮りっていう文化がねなくなってくるんだよね多分。うん、そうなんだよ。そういうもんかって。そうね、いっちゃんびっくりしたのがさ、いっちゃんっていうか最近びっくりしたのが、この今やってる舞台の
初日に大西自撮り忘れて本当に頭になかったの。はあ、ファンクラブ新たに作るんですけど、正直ね、もし新しくしたかったんだけど、それがちょっと無理そうなんだよね。そうなの、私もともとやりたいファンクラブがあったんだよね。そう、でもその前にこれやってくださいっていう風に AKB の方でなっちゃったのかな、わかんないけど。でもう私はファンクラブ、はいこれやってくださいっていう状態で始まったから、そうだからミリアちゃんと同じやつ、そう同じ事務所のね、渡辺ミリアちゃんって子がいるんだけど、そのミリアちゃんがやってるファンクラブを大西もやりたいんだよね本当は。あれだとなんか面白いんだよ。なんか個人ラインみたいなやつがあってめっちゃいいやんと思って。もしあんまライン返さないからあれなんだけどうわいいなと思って、配信とかもできるし、グループラインみたいなやつもあって、そうなんかいろいろできそうなんだよね。今のやつ大西自分でできるのブログしかなくて、写真とか動画とかっていうのも自分でできないくて、あれそうだからうんっていう、そうだから本当はそっちにしたいんだけど、ちょっとそれ言ったらちょっと無理かもねって言われちゃった。じゃんね。卒業後も自分でできない、そう自分でできないことが多いんですよね、あれ。全部スタッフさんで、そっから元のなんかところに行ってから更新みたいな。まあでも確かにこれ以上 SNS が増えても私はできないんだけどインスタグラムでさえできてないんだから、もう私もうツイッター、本当はツイッターだけでも精一杯なんだもう私にはツイッターしかできない、ツイッターしか向いてない。X ってほらもうみんな X って、いいの、おにしはツイッターはツイッターって呼びたいし、ツイートはツイートって呼びたいし、あれ何だったかな、この間ファンの方から DM 来てて、何この言葉ってあったんだよな、なんだっけな、初めて見る言葉だけど、この言葉はツイッターの新しい言葉だろうなみたいなのがあったんだよ、なんだっけ忘れちゃった、4文字ぐらいのリポスト、リポストじゃない、でも X になったからなんか出てきたような言葉、ポストでもないんだよな、リポストでもないの、なんだっけ、もうそれが衝撃的で、なんだこの言葉みたいな、
え、忘れちゃった。メンション、いや、メンションはもともとあったよね。何だったかな。え、ちょっと見てきていい？それ見て言ったら終わってお風呂入るわ。ちょっと待ってて。やっほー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 、あったあったあった、見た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 、見てきた DM。 うん、ただいま見てきた。今あれ消えた？大丈夫そう？あれ大丈夫そう？大丈夫？ありがとう。パブサ、え、これ多分 X の言葉でしょ。パブサ、え、これエゴサかなんかのあれじゃないの？知らない。え、これパブサって違うの？え、違うの？パブサって何？じゃあ私エゴサのことかなと思ってたんだけど、何、星になってる、何、パブサって何？何パブリックサーチ、何パブリックサーチって。エゴサの逆？オタクがエゴサをするみたいな。ああ、そういうこと？エゴサがパブサに変わったのかと思った。 X になって、そういうこと？もうなんだこの言葉と思ってたんだよ。あ、前顔西桃香を検索するようなもん。なるほどね、そういうこと。知らんかった、初めて聞いた。じゃあもともとあった言葉なんだ。でも今まで出会ったことない、パブサっていう言葉。そんな言葉あるの知らなかったって。そうだよね、お店も知らなかった、普通に使ってたなって。そうなんや、勉強になったわ。パブサ、じゃあみんな大西桃香を検索するときはこれからはパブサをするです。みんな大西をパブさしてください。検索じゃない、パブさしてください。わかりました。オッケー。では寝ます。ランキングの方を呼んでいきます。いきますよ。1位よっちゃんというももちえ大好きだよさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位がきょいさん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がボスブラックさん、ありがとうございます。イエイ。そして4位が MM ルールザットマークギフノールと人生に乾杯さん、ありがとうございます。イエイ。そして4位がまゆうかアットマーク、まどろみちゃんがいっちゃんかわいいよさん、ありがとうございます。イエイ。そして6位が KITT さん、ありがとうございます。イエイ。そして7位が黒芝のりこてんさん、ありがとうございます。イエイ。そして、8位がエイトさん、ありがとうございます。イエイ。そして9位があっくん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がゆみちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして11位がかきアットマーク、おにしぐんアットマーク、まどろみラブアットマーク、米が食いたいさん、ありがとうございます。イエイ。そして12位がうららちゃん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位が百式さん、ありがとうございました。イエイ、ありがとうございます。皆様も本当にありがとうございました。ということで、本日はこの辺で終わりたいと思います。では、はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？でもやっぱりそこはせーの桃色。
はい、ありがとうございます。 AKB48 の大西桃香でした。今日も見てくださった皆様本当にありがとうございました。ではおやすみなさい。じゃあね。ありがとうございました。